廃棄物処理場。無用な戦いは避けたい。分かってるって。抜き足、差し足、忍び足。あひょっ、忍びれず。強そう。やったな。言うまでもない。連携攻撃でスタックさせたいな。ダメージはすげえでかい。連携中はちょっと、あー、 ATB ゲージが溜まるのが遅いかもしれない。投げないで。あ、ソノンが受け止めた。ガード、ガード。オッケー。はい。あとちょっと。頑張ろう。何かが手に入った。あ、これは残り HP の割合が多いほど与えるダメージが上がります。え、最高にいいじゃんこれ。え、ならばこうして、こうすればこれでいいはず。霊気でもつけとくか。こっちはね、こっちも使うとしたらもう一つこの腕輪が必要になると。 MP の割合が少ないほどか。どっちかというとね、そうなると HP の方が少ないことの方が多いんだよな。多いとダメージが上がるのであれば、体力を全開に常にしておけば大丈夫。ベンチないかな。お、あれ、手紙。大事なもの。ダチャオ豆。これか。この先に進むリフトは神羅の物資保管区を通過する。妨害してくれ。はあ、何をそんなに逃げ回ってるのか。いろいろ破壊できるものが、ああ、あるんだね。 OK。 あとね、カメラ感度低めに設定してるからガンガン壊していこう。おい、エリクさん、こういうとこで重要アイテムは見落としたくないからね。はいはいはい。もう保管庫なんだからさ、やってることはぬすっとだけどね。あ、ちょ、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 こっちの方が箱がでかい。箱、オッケー。全部くれ、全部。あー、でかい。動いてる周りのコンベア。あ、箱落ちてく。あ、でも装備品とかが入ってるわけでもなさそうだな。あー、これ邪魔くせえ。こ
んなところか。さあそっちにもちっちゃい箱、箱箱、あーこれクソクソデカ箱、待ってクソデカ箱、よし。あー箱まみれ、あー箱まみれ、壊す壊す壊す、あーたもうわやだ。そんなのも見てないでなんか投げてやで、そのクソデカ箱、オッケー、全然間に合わんくない、これ。先行こう、見てあのごっつい建物、メインピラー整備場、多分進行方向か。あ、マーテリア、マジカル、マジカルってなんだっけ、マジカル、マジカル、え、マジカル、魔力が増える、あーそれだけか。とちょっとこの操作が難しい。ジージェ救出、あ、兵士めっちゃおる。うげ、兵士だらけ。そりゃそうだろうな。それにしてもこの設備、整備場というより兵器工場か。先輩、今度はしくじらないでくれよ。了解。ジージェは独断先行しちゃったんだけどな。まあ、バレたらバレたでぶっ殺し合い。イカズチマテリア。あー、ラッキー、ベンチがある。あとそうだ、こういう自販機は割引品があるから買っておこう。割引されてる分だけ買うという。こじきっぷりで休憩。よーし、ん？開きそうだけど開かないやつ。あ、なんだあれ？あ、ジージェ？捕まってる？あれ。さあ、接触した社員の名を言え。はい。確か、ハイデッカ。ふざけるな！もう一度聞くぞ。わかった、ちゃんと答える。ルーファウスだ。なるほど。北条だったかも。へえ、意外とやるね、ジージェ。行きますか、先輩。もちろん。俺が敵を引きつける。その隙に先輩はジージェを。陽動作戦だね、いいじゃん。でも目立つのはこの私。おい、そこの悪党ども。なんだ、誰だ。くれました。ある時は美少女忍者、ある時はその腕マテリア。
すぎ。なんだ貴様ら。ルートイ、敵と遭遇、応援を要請する。うわー、メカだ。あ、見えない見えない見えない。何、手前にイカズチマデリアがあったのってそういうこと。ミヤブル使ってみようっと。頭部と尻尾、尻尾で、耐性があらゆる耐性高いです。頭部には物理、尻尾には雷。雷のね、装備ないのよ今。しゃあない。あ、ブロックされてる。なら頭部だ。うわー強い。ソノン。頭部。ニューヒーはね、はい、ちょっと回復します。危なーい。これ下げれる？危なーい。頭だったこう。お、ヒートしてる。こっちこっち。ああ、意外と、あ、意外とそんなに強くないと思ったけど、こういうやつ体力半分ぐらい迎えたら形態変化するよね。そんなことない。無効になってんな攻撃。え、何、あ、胴体入るのか今。あれ、どこ行くの。おしまいじゃないよね。ま、必要ないけど。え、先輩、手裏剣入ってないな。来るなら来い。え、わ、なんか出た。なにこれ。あ、叩けんのかこれ。あー危ない。こいつらで照準が定められてる。ボディプレス、まずいかな。やっちゃおう。あぶない。そのー、あーやばいと思ったら召喚獣ゲージが溜まり始めたな。そのを回復させてやんないとな。やばいな。オッケー。で、ソノン攻撃。OK。召喚獣も溜まったので、で、リミットも溜まってるな。あ、やっちゃった。はあ、何それ。召喚獣かも。こいつ苦労したからな、ゲットすんのに。そうだ、こいつサンダー弱点って尻尾の方って言ったな確か。
めっちゃロックされてる、めっちゃロックされてる。ガードしようと。で、これをね、尻尾にやってくれ。効いてんのかなこれ、わかんないけど。頭部に全然攻撃入んないや。ATB ゲージを攻撃で貯めつつ、でこれラムに頑張ってもらおう。尻尾、あ、やっちゃった。リミット技出してない。やった。忍びの底力だな。うん。ありがとう。助かった。うん。わっ。どんなもんだ。早速だけど、これ。死んだビルの中で使う社員用の ID カードだ。これを使って地下に行ってくれ。地下には兵器開発部門のラボがあって、その中にマテリア研究フロアがある。究極マテリアがあるとすればそのどこかだろう。分かった。さあ急いだ方がいい。シンナが何か大きな作戦を実行に移すらしい。7番街を破壊し尽くすなんて噂もある。なんであれ巻き込まれないように。俺は仲間に近すぎる。成功を祈る。また会おう。今度は俺がおごるよ。ブータイ流の乾杯を教えてやる。いいね。お、あ、7番街の噂、ブンバにも伝えてね。了解。さあ先輩、スラムに長いは無用らしい。準備を整えたら駅へ行こう。じゃあ。ちょっと待って、あのエクストラ一つできてないやつがある。これもう入れないってこと？ユフィさん、やるやるですね。こっちは増えてないね。やらないんですね。やりません。てっきりセブンスヘブンがバレたかと思ったけど、あっちの味とか。じゃあ宿敵フェッチを起こしてやろうじゃないか。今コインないもんね。ただボードとかユニットがちょっと手に入ったから多分やれる。